いちごパンダ。どんな色が好き？赤いちごが大好き。ピカピカキラキラ赤のパワー。オレンジニンジンポリポリリンくるくるニコニコお日さま色。黄色のバナナをパクパクパフリフリシャカシャカ楽しいね。緑の木がニョキニョキ葉っぱが揺れて笑ってる。青い空に飛んでったシャボン玉がピカピカリン。紫ぶどうがプリプリプ甘くておいしい仲良しね。